皆さんどうも、タイガです。お疲れ様です。今回はですね、はい、また再び最強固定をやってソロリーグやっていくんですけど、グリドラガール完全体になりました。使っていきましょうか。全部揃いました。スキル11も揃いました。揃えるつもりがあったわけではないんですけど、まあ、揃っちゃったんで、まあ、仕方なく。はい。まあ、正確にはですね、どうしよっかな。さすがにコスト、キャラ少ないか。正確にはですね、雲の、あれをね、取り切ろうかなと思ってガチャ回したんですよ。そしたら、グリが揃っちゃったんですよね。まあ、仕方ないですよね。揃っちゃったんで。というわけでやっていきましょう。ここはね、どう行こうかな。あ、取れないね。オッケーオッケー。取れないな、取れないでいい。取れないのはもうしょうがない。あとは、このラインをグリが行くかどうかだね。行こうか。グリが行こう。ここは倒してくれると思うんですけど、問題は後ろ。で、相手の仲間マンダラマット落としたんで、しっかりと後ろ止めてもらって、お、取ったぞ!ちょっと話変わっちゃったな。キャラ、似すぎだろ。まあ、倒したんで、とりあえずよし。これ、ま、死んじゃうけど、全然いいよ。アンチを倒したんで、で、バクムスは行って、悪縁を切りたいよね、こいつには。まあ、問題は、俺がちょっと、倒せる?え、倒せんのそれ、やばすぎ。意味わかんない。なんでそれ倒せんの?え、どこに言ってんのこれ。さすがに上だよね。あ、そうだよね。さすがに上。牙だるいね。これでワンパンなのかこれ。下。わお。なるほどね。来たね。これは悪縁行きましょう。はい。悪縁行って、下もバイク行って、で、これ押し出して、ダメージ入れつつ破壊したいっすね。完全に。取ってくれた。これで取ってほしいっすよね、これ。取って、じゃあ倒してほしい。お、倒した。えらい。で、マンドラマット落としたんですよね。なんかダメージ入ってるけど。で、俺今回あれいるんで、マンドラー、じゃない、なんだっけ、あいつ。コングいるんで、ユースケはまあ来ちゃっていいですよね、基盤に対して。なるほど。うん。なるほど。諦めて、落城と。どれぐらいもらえるか。12、ありがとうございました。まあでも、無理だなって判断してね、諦めた落城は、結構まあ戦略的ですよね。強 P を少しでも抑えようとしてるんで、ヘルディオをね。さあ、行きましょう。お相手、コングじゃない。コングに弱いキャラ。何やねん、それ。ブラドっすね。ブラドは、迎撃を引きましょう。で、リーダーブラドなんで結構強いんですよね。中途半端な迎撃じゃ多分勝てないんで、ちゃんとブラド倒せそうな迎撃。引かなきゃダメ。引かないと多分ね、普通にね、突破できない。リーダーのブラド強すぎて。あ、これはありだな。太っちょで、ケルベ20でしょ?ケルベでブラド破壊できる。サイスケ。ただ、怖いのはナスだね。サイスケもグリガもナスに弱い。グリでは欲しい。足持ってるよね。これちょっとまさかのワンチャン怖いんで、剣士に行きます、下。取ったら、取れないね。まあ仕方ないけども取れないね。はい。ケルベ置こうか、もう。これずっと剣士置くのバカらしいんで、さすがにもったいないコスト。で、キャラは全部見えたね。これで前行ってくれるんで、ガジガジガジして倒してくれるが、問題はここ。こいつが強い。強すぎだろ。ブラド。ドラブじゃない、こいつ行きたいな、もう。さすがにもう行きたい。この数はね、無理なんでアマゾネス行きます。俺のアマゾネススキル打つんで、任しちゃって大丈夫。問題はここがナスとかカウンター来るとまずいっすね。はい。ひとまずダブルバクムスでこいつは見ましょうか。これ負けちゃうんですけど、なんでどこ投げてんの?はい、ここね。あ、取れないね、それ。削ってる。強いよ。いいよ。俺のアマゾネスは大スキル打つんで、任して。バクムスめっちゃ強いんだけど、これキャラ数のね、キャラ数不足で負ける可能性出てきてんだよね。
これ怖いのは、俺がこれ、うわぁ、アマゾンで連れてないときつい。怖いのは、俺これサイスケ行くじゃん。で、下のラインに進撃バーンって、大型バーンって切られたら負けるんだよね。だからこれ行けないんだよね。これはね、ドロー狙いです。これ攻めたら、もうトロールですね。トロールじゃなくてトロール。迷惑行為みたいな感じになってるもん。まあ、ただのもうフィードですね。他のゲームの用語使わないでっていう人いるかもしれないけど、よかったね、行かなくて。上のね、あれね、勝とうとしてサイスケ行ったら負けたね。さてと、さあここだね。押さえてもらって、はい、OK。ノロだね。ちゃんとキャラ残して、攻めなかったから、守れた。これ、一体でもキャラ多く使って攻めたら俺負けてますからね。おー、ケルベニチ強いね。というわけで、判定負け。ありがとうございました。珍しいね。またブラド。やっぱね、砦が欲しいんだよね。本当に。砦が取れないと、泥にされるんだよね、ブラド硬すぎて。ブラドね、裏でも強いんだけど、リーダーね、めちゃくちゃ硬いんだよね。リーダーだとね、調子によって捨て上がるし、調子関係なくね、スキル発動率上がるからめちゃくちゃ硬くなって、どうしようもなくなっちゃうんだ。これね、バッチなしケルベとして勝てない気がするんだけど、多く超強いからこれでいこうか。相手が足いるかどうかだね。いなそうな雰囲気しない？これ多くの裏技で取れるよ。ちょっと時間かかるけどね。最初は大砲だね。まあ全然届かないから。結構届くようになるの早いんだけど、まだ届かないから最初は大砲。お？さあ、多くの裏技使って、取って、ここ多く行こうか。めんどくさいからね。で、ビトが行って、本当はあんま置きたくないんだけど、いた仕方なしにこれ置いて、こいつもビトが行こうか。ビトがあれ取られづらいんだけどね、相性的には。グリが行こうか、きついんで。まあ強いね、マジで。意味わかんないパーしてる。あ、ドン。あ、ただしかし、ナスか。出てくるの、そこ出てくるの、ナスか。封印入っちゃったね。で、すぐスキルってくんね。強いね、君。さあ、ここ上は負けてしまう。しょうがないんだけど、負けてしまうね。多分、だいぶ削ってくれたな、言うて。ここで俺がやりたい行動は、サンドラで削りたいんだけど、砦に置きたくないんだよな、サンドラ、本当は。置くしかないか？置かなきゃいけない？これ。置かなきゃダメだな。置きます。本当は置きたくない。置いちゃうとね、こう攻めるキャラで守られちゃうから良くないんだよね。バクムス一体死んだか。ここ壁張ってあげなきゃいけないな。うわ、死んだバクムスもしかして。うわ、死んだわ。えぐいわ。多くの裏技で時間稼ぎはするし、多くも置くんだけど。ここビト型ね。ここ剣士弾きたい。オッケー、剣士弾いた。そしたら後ろはあとなんかちまちまで見れるはずなんで、先前行こうか。ケルベ置いて、このさ、グリがさ、もうちょっと移動速度下がんないかな。早すぎるよな、こいつ、どう考えても。負けそうなんだけど、ケルベ。大丈夫か、お前。何か張ってからじゃ嫌なんで、剣士置き続けるんですけど、入ったね、ダメージは。OK! というわけで、ケルベ前置きブラド突破の大奥剣士でワンパンと。ありがとうございました。ぶねえ、マジで。バクムスも大概行かれてはいるんですけど、金太郎もね、相当やばいんだよね。まあ、最近動画出したけど、本当にやばい。バクムス使ってると金太郎マジできついもん。で、お相手今回大天狗だね。グリガに対して大天狗なんで、これもまあきついですね。かなりきついけど、大天狗見れる大型を引ければ、なんとかなりはするけど、引ければ。ナスじゃ無理。ナスはアンチ。ナスじゃ狩られちゃうね。クラーケンはありなんだけど、他の札がちょっと気になっちゃったんで、あーもうこれでいこうか。ポックルいらないなー、マジで。ちょい本気出さないでほしいなー。バイクかー。これ取られていいなー。まあ、速攻でライティングドーンって来てくれるなら、サイガとポックルパーンって打って、速攻でもガチャガチャやりたいんだけど、ここは取れなくてもいい、正直。
全然いい、全然、全然いい、全然いいよ、取れなくて。あんま取って嬉しくない展開だったからね。さあ、ここ、これ行って、ここ、マタンゴ行って、さあ、マタンゴの裏技使って、これ行かなきゃだ。え、なんかなんでダメージ入ってんの君。意味わかんない。それ避けられんなよ。これ大天狗来るね。しょうがないんだけどさ、大天狗来るね。あれ？まだレートロで抑えてんの？ダメージ入ったから、点差できればいいやって感じで、ちまちまやってんの？すごいちまちまやってるね。さあ、パラパラ削って、さあ、落下されちゃったけど？あ、レドラからなの？それ。うん、これ上きついけどもダメージ入ってるんで、これはこんな感じで、やりたいね。さあ、マタンゴの裏技ポックル置いて、スキル打たれずに倒せ！なんとかしろ！倒しはしたけど、スキルは打たれてる。けど、ポックルのおかげでそいつは倒せる？ここはね、後回しでいいんだけど、マタンゴいるから任して。ん？なんか今、マンブルだった？気のせい？マンドラー待たせつちょっとあるんだけど。俺バイク2体いるんだよね、実は。掘って。もう剣士抑えてるぞ。ミリだけど体力。死にそう。この数はさすがに抑えられない？なんかマンドラーの音聞こえたと思ったけど、気のせいか。気のせいだ。全然違う。気のせい。ポックルは気のせい。はい。というわけで、こういうギャグ、そろそろやめたらいい気がすんな。たまに笑ってくれる人いるけど。というわけで、鑑賞、ありがとうございました。危なすぎだろ。元1だね。受けるわけがねえんだよな。さあ、ラスト行こうか。グリが超絶好調だね。超絶好調グリが頑張っていこう。メルか。プリンセスは、ちょっとなんとも言えないよね。これ札悪くないんだよな。行こうか。オークが強いんだよ。とにかくね、オークが強い。これどうしようかな。カンガルー第2使って取り込むのありなんだよな。これね、プリンこっち行って、この切り方あり。あ、多く重ねてもよかったんだけど、剣士と。で、ここで行くわ。もし上に足来ても大丈夫。俺多く濡らさるから。なんだ？取ったね。相手、大砲ミスってるな。これはラッキー。あられちゃん。珍しいキャラ来るね。毒毒キノコ、そっち行くんだ。それ普通にありがたいけど大丈夫？このプリン行っちゃおうか。あられちゃんのダメージ受けたくないし。これ痛いんだよ。で、これ吹っ飛ばされるとね、コガルーがね、死にキャラになっちゃうんだよね。これ何もできなくなっちゃう。ちょっとね、嫌なんだけど。惜しい。これでワンパン。だいぶ削ってくれた。偉いわ。カンガルー行こうか。あられちゃん珍しいキャラだけどね、あられちゃんのせいでちょっときつくなってるね。これちょっと待ちだね。コガルーが前行くの。あー、さられる？オッケーオッケー。倒してくれればオッケーだよ。で、メデュー、マタンゴ、マイマイ、アラレってやばすぎだろ。札が弱すぎる相手。これは負けちゃダメだね。俺の方が札絶対強いんで。下はあれいるんで、これでワンパンなんだよね、実はそこ。痛いね。ただ壁張ってあげて。あだ使い道なくなっちゃうから使おうか。そろそろグリが行きたいんだけどな。それでワンパンなんだよね。行こうか。なんか光ってるね、ここ。アクエン。ヒュドラ。まあ、イカ置くか。ここは裏技でも置いとくか。後ろ大丈夫だよな。うん。え、なんか殴られてない？これ。
首に。あ、倒せるな。そこはとりあえず大丈夫。大丈夫は大丈夫だ。おい、避けられてる。これ突破不可だな。守っちゃおう。取ったよ、ワンパンだったんで。まあ、間に合わないけど。というわけでありがとうございました。ちょっとね、状態異常多すぎて、壁としての性能高すぎて無理だね。こっちが攻めたら大型もカウンターだし、結構無理。はい、というわけで皆さんご視聴ありがとうございました。これが完全究極体グリドラガールのステータスでございます。いかがでしたでしょうか ?HP4800 落ちたし、高すぎだろ。意味わかんないよ。これで空飛んでまた別の HP 生まれてるの意味わかんないだろ。4868。4500とかじゃないの?ピクシードラゴン見習ってもらってよろしくて?はい。というわけでね、むちゃくちゃ強いね、このキャラはね。このキャラはむちゃくちゃ強いです。むちゃくちゃ強いんで、とにかくアンチキャラを引かないと、詰みます。詰みです。はい。皆さんも頑張ってアンチキャラ引いてください。まあ、絶対弱くなると思います。いつバランス調整来るんだろうね。例年ってか、恒例通りだったら、いつも通りだったら、バランス調整来て新キャラが来るはずだから、多分7月31日に来るんじゃないかなーって思ってる。多分。楽しみにしておこう。はい。というわけで皆さん今回もご視聴ありがとうございました。よかったら皆さんチャンネル登録の方ぜひよろしくお願いします。そしてまたよかったらぜひご視聴ください。それでは、お疲れ様です。